日産町駅前ライフ&カラオケカーニバルよりお届けいたします。福永隼人美、歌のプロムナードの司会を務めさせていただきます大黒太鼓です。どうぞよろしくお願いいたします。今日は令和6年10月9日です。10月といえば運動会、そしてイベント、お祭り、いろんなね行事が行われますけれども、10月31日にはハロウィンね、皆さんねいろんな仮装をしながらね楽しんでいただけるんじゃないかと思います。それではこれから素敵な歌をお届けいたしますので、どうぞ最後までよろしくお願いいたします。それではお二人に福永隼人さん、ミーさんに登場していただきましょう。こんばんは。こんばんは。今回ね、プロムナード38回目になりますけれども、はい、それでは福永さんから皆さんにご挨拶よろしくお願いいたします。そうですね、38回目よく頑張ってくれたなと思ってるんですけど、まだまだ先がありますんで、頑張ってね、一緒に歌っていきましょう。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、今日もね、そうですね、はい、最近はすごくなんか温度差が激しいですけど、うん、体壊さないように皆さんでまた頑張っていきましょう。今日もよろしくお願いします。よろしくお願いいたします。それではミーさんには後ほど歌っていただきますので、よろしくお願いいたします。福永さん、本当にねだいぶね寒さね、暑さはマシになったんですけども ね、だいぶ朝晩がね、はい、涼しいなってきて、今日の朝もクーラーつけんと。そうなんです、いつもつけるんですけどね、今日もクーラーいらんぐらいでしたね。ね、そうですね。でも朝晩ね、ちょっとね、寒いですのでね、寝冷えしがちになるかもしれませんのでね、皆さんね。日中はまだちょっとね、暑いですけどね。そうなんですね。だいたい25、6、ね、30度までにはいかないんですけどもね。はい。まあ、これからね、だんだんちょっと涼しくなってくると思うんですけどね。はい。もう10月も半ばだもんね。はい、そうですよね。そしてね、福永さん、10月20日にはまたね、ゲスト出演されるということで。そうですね。主催のね、協会が、KK ホテルかな、大阪城の旅行って聞いてるんですけどね。あ、そうなんですか。はい、なんか70周年の、ね、発表会だそうですけどもね。はい。生徒さんもね、福永さんの生徒さんも出られるんじゃないかなと思いますけれどもね、はい、今日もね、なんと3人の方がね、福永さんの歌を歌っていただけることでね、本当に光栄でございますよね。はい、幸せです。そうですよね。はい、それではまずは1曲目、何を歌っていただけますか。赤い花ですね。はい、この赤い花をね、書いていただいたのは山本仁先生なんですけどもね。はい、そうですね。山本仁先生とはね、どういったきっかけでね、書いてもらえるようになったんですか。そうですね、林さんがもともと知ってらって、その関係で、紹介してもらったんですけども。あ、そうなんですか。それでは歌っていただきましょう。赤い花、どうぞ。赤い花、聴いてください。赤い花、赤い花、咲かれ咲いた赤い花。
かき氷よく似たあなた知らない花だけど清らに咲いた一輪の赤い花赤い花負けずと咲いた秋氷よく似た赤い花。ありがとうございました、ね、心に染みました。とても素敵な歌ですよね、はい。そしてね、今日もね、衣装素敵ですけどもね、福永さんは衣装はいつも当日決めはるんですか、それとも前の日ぐらいまでに決めて、着ていこうかな、この服って思って着られるんですか。もう何着ようかな思ってね、でもその日もう行く前に考えるんです。あ、そうですか、行く前にね。前に来たのと、よくダブってダブってる時がありますんで。ちょっと見よく見んとかね。でもね、たくさんあるからどれ着ようかってね、迷いますよね。私もね、毎日ね、毎回ですよ。もう昨日までね、この服着ていこうかな思ってるんですけど、当日になったら変わってしまうというね、そういうことがありますけどもね。はい、それではね、次は何を歌っていただけますか。男の絆ですね。あ、そうね。宮地治先生に、作っていただいて、はい、で歌詞の方は、山本仁先生なんですけど、はい、はい、とってもね、かっこいい曲なんですね。それでは皆さんに聴いていただきましょう。男の絆、どうぞ。聴いてください。
と光る明るい二人の絆をし俺とお前の俺とお前の絆じゃないかありがとうございましたありがとうございました、とってもね渋くていいお声をされてましてかっこよかったです本当にねいつも素敵ですねはい、それからねこれから季節柄ねとても動きやすくなると思うんですよどこか行ってみたいなと思うところありますかそうですね、これからね、はい紅葉シーズンになりますんで、はい今日テレビで何かやってましたねなんかもみじ狩りかなしげさん、観光ホテルかな あ、そうですかそちらの方がとても素敵なもみじ狩りしてましたんでいっぺん時間取れたら行ってみようかな思うんですけどあそうですか、ま、ちょっと紅葉にはねちょっと早いですけど ね, けどもね、はいはい、ぜひねそちらの方行っていただきたいと思いますそれでは後ほどまた思い出の曲よろしくお願いいたしますそれでは続きましてみーさんに歌っていただきましょうみーさんどうぞこちらの方までお越しくださいあー、はい、かわいいこんばんはかわいらしいですねみーさんねいつもね素敵なねワンピースとかドレスとかね着られておりますけどもね何でもね似合っておりますけどもね、ね埼玉の方からねこちらの方にまた帰ってこられまして、はいうね、どうですか気候は全然違いますあの私月曜日にこっち大阪に行ったんですけど月曜日、はい、その時にはあっちの方は29度ぐらいあったんですねあ、29度、はいはい、暑いからと思ってノースリーブできたんです、はい、で新大阪に着いたら温度計見たら21度ってそれはちょっとねあまりにも差がありすぎて寒いですよね、はいはい、びっくりしました帰ってこられてねなんかとっても忙しかったみたいなんですけどあそうですね帰ってきてその昨日火曜日は一日中大体料理ばっかりずっとしてましたで9品作りました九州すごいですね。みーさんね、この上にもね、料理がね、とても得意でね、書かれておりますけどもね、何が得意ですかね、料理の中で一番。得意っていうか、まあ、うちの母親がクリームシチューとか作るのが上手なん でそれをなんか何だろう引き継いだんじゃないんですけど、はい、私も作るの好き で今最近はなんか炒め物とかが多いですねお菓子系そうですよね、はい、みーちゃんの手料理食べてみたい私もそんなに美味しいと思いますからね、はい、それではまずは1曲目何を歌っていただきましょうはい恋の2分の1という曲をはい、はい、それでは歌っていただきましょう恋の2分の1ですどうぞ振りました。
一口
衣装はいつもどうしていらっしゃるんですか？あ、そうですね、ま、温度差とかもあるんですけど。そうですよね。そうですね。ね、はい、それであんまりいっぱい持ってこれないんですよ。荷物がいっぱいになっちゃうから。あ、ね、だから大変ですよね、埼玉からね、はい、毎回こちらの方に、ね、これ。そうですね、だからその今回はノースリーブと長袖っていう感じで両方そういう感じで持ってきてます。そうです、はいはいね、なかなかね、季節がね、はい、もうね、定まらないのでね。そうですね、はいはい、それではみーさんにも後ほどね、はいはいはい、思い出の曲を歌っていただきましょう、はい、それでは続きまして今月のきらぼしワンに参りたいと思います。まずは学友アーティストクラブ代表者でいらっしゃいます熊取明さんに歌っていただきます。こんにちは、こんにちは、ね、いつもありがとうございます。もう YouTube にもかなりまたね、今回もね、見てくださってる方が増えてるんですよね。すごいですよね、毎回毎回ね、はい、今回は何を歌っていただきますか？今日はマックアイ。あ、この曲を選ばれたのはどうして？うん、家族の行き方は見てないんやけど、ここの社長とね、あ、社長、松島さんが NHK 行ったって一緒に行ってますので。 そうなんですか。その関係でね、はい、それでは幕愛を歌っていただきましょう。どうぞ。よろしく。
かずって言ったじゃないの。愛しても愛しても私は一人さ。けど今でもあんたが好き。ありがとうございました。優しくしっとりと歌っていただきました。それでは続きまして直行さんに歌っていただきます。直行さんこんばんは。かわいらしい。はい、いつもねピシッとね決めてらっしゃいますけれどもね、今日は何を歌っていただきますか。二見宗一さんの泣けばいいよ。あ、この歌を歌おうと思われましたのはどうしてでしょうか。堀内孝雄さん作曲で、はい、山彦ボイスの二見宗一さんが歌われてるんで、あの最高にいい曲やなと思って。あ、そうですか。それでは歌っていただきましょう。泣けばいい。星になり空の
とうございました、とてもいいお声ですね。この歌にぴったりでした。哀愁豊かにね歌っていただきましてありがとうございました。またお越しください。ありがとうございました。それでは続きまして流川一郎さんに歌っていただきます。どうぞ。こんばんは。それでは流川一郎さんに福永さんの曲赤いコーラルを歌っていただきましょう。どうぞ。どうぞこちらの方までお越しくださいませ。こんばんは。今回はね何を歌っていただきますか。西清さんの歌を。はい、この歌を歌おうと思われましたのは、先生電話した時に、はい、ついその月明かり優秀さん、パッと思いついたのがこの曲だったんですね。はい、それでは歌っていただきましょう。月明かりいつかはきっと。はい、どうぞ。
くださいませ。あ、今日もとてもね、綺麗なね、花柄で素敵ですよね。はい、それでは、歌っていただきましょう。恋なきすずめです。どうぞ。
ダメよと よかれば そっと優しく私を慰め夜にはぐれてネオンの隅で一人泣きす恋泣きすめそうね女は悲しいものね辛いのよ辛いのよ女って辛いのよ亡くなっていないんですけど、はい、あの母がね、はい、あの一緒に教室行ってたんですよ。一緒に行ってらっしゃった。それは、ね、最後にね、先生が歌ってくれるんですよ、はい、その、ね、先生の大ファンで先生の歌が聴きたくて、あ、そう教室行くようになったんです。そうなんですか。その時に、あ、これ母のお母さんが来てらっしゃった。取りましてね、母の服が青いよね。でもとってもね素敵ですよ。よく似合ってらっしゃいます。派手すぎるんです。いや、そんなことないですよ。それではね、歌っていただきましょう。この手を離すな。どうぞ。Me.
がとうございました。とてもね素敵でしたね。はい、お母さんも喜んでいらっしゃると思いますよ。自分の好きな人のね曲をね、娘さんがね自分の服を着て歌ってくださる、こんなね幸せなことはないと思います。とても素敵でした。ありがとうございました。それでは続きまして荒金博さんに歌っていただきましょう。どうぞこちらの方までお越しくださいませ。本日はようこそお越しくださいましてありがとうございます。はい、初めてね こちらで歌っていただきますが、何を歌っていただけますか。あ、マイク使ってくださいね。人生のバンカー、漢族の歌です。この歌を歌おうと思われましたのはどうしてでしょうか。彼が門真出身の歌手なもんですからね、もともとね、はい、育ちはに、島根県の方ですけども、ね、島根県の方なんですか、ね、私の田舎でもありますのでね。あ、そうなんですか。非常に馴染みがあるなと思ってね。あ、馴染みがある、それで歌ってみようと思われたんですね。それでは歌っていただきましょう。人生の挽歌です。どうぞ。最後に歌う歌は、
売れてないんですけども、はいはい、題名はね、はい、いいんですわ。あ、なんて、あれなんて言うんだろう。淡雪の宿。あ、淡雪の宿、はい、はい、それではとても大好きなね、歌を歌っていただきましょう。淡雪の宿です。どうぞ。Thank you.
素晴らしかったです。ありがとうございました。またお越しくださいませ。きらぼしワンコーナーでした。続きまして、思い出の曲コーナーに参りたいと思います。福永さん、どうぞこちらの方までお越しください。今回もね、衣装ね、変えてこられました。とても渋い色でございますけども、とってもね、似合ってらっしゃいますね。今回はね、何を歌っていただきますか、思い出の曲。はい、14年ぐらいになるんですけど、夜明けのブルース、ね、早いな、まだ19年、9年か10年ぐらいかな、ああそうですよね、もうそんなになるんですね。この曲ね、とてもよく流行っておりましたよね。ノリのいいね、この曲を歌うと皆さん踊り出したりとかねされてましたけどもね、はい、それでは福永さんがどのように歌われるか楽しみでございます。それでは歌っていただきましょう。夜明けのブルース、どうぞ聴いてください。お前が絡みつく
ありがとうございました。とってもね、ハリとね、艶があってね、キレもありまして、とってもね、素敵でした。またね、このような歌をね、歌っていただきたいと思います。それではまた、ラストステージでよろしくお願いいたします。それでは続きまして、みーさんに思い出の曲を歌っていただきましょう。はい、みーさん。いやー、かわいらしい。でも可愛いけれど、みーちゃんちゃんめそう、はいね、でもよく似合ってますよ、はい、お疲れ様はい、今度は何を歌っていただきますか、はい、オリビアを聴きながらという曲、はい、あ、この曲の思い出は思い出っていうか、結構すごい昔からある曲でいい曲だなと思ってて、まだ歌ったことなくて、はいはい、それでちょっと挑戦します、はい、今回が初挑戦、そうですね、はい、それでは歌っていただきましょう。オリビアを聴きながら、どうぞ。お気に入りの歌、一人聴いてみるの。オリビアは寂しい心慰めてくれるから、ジャスミンティーは眠り誘う薬、私らしく一日を終えたい、こんな夜出会った頃はこんな日が来るとは思わずにいた。ね、思い出してまたね、はい、昭和のね、良き時代のね
ね、お顔をね、はい、またあの YouTube でね、上がってますのでね、はい、ぜひね、皆さん、ラブトミーさんというサイトね、はい、検索していただいて、見ていただきたいと思います。はい、ありがとうございました。それでは、またラストステージ、はい、よろしくお願いいたします。思い出の曲コーナーでした。それでは続きまして、きらぼし2に参りたいと思います。それでは向井実俊さんに歌っていただきましょう。向井さん、どうぞこちらの方までお越しくださいませ。向井実俊さんが歌っていただきますのは、こんばんは、男の絆です。それでは歌っていただきましょう。Thank you.
ありがとうございました。優しく愛情いっぱいに歌っていただきました。それでは続きまして、高橋花子さんに歌っていただきます。こんばんは。あ、マイク使ってください。いや、とても素敵ですね。ありがとうございます。もうドレスもね、もうこのイヤリングもみんなね、とてもよく似合ってらっしゃいます。今回何を歌っていただけますか。一人冬です。そうですね。この歌を歌おうと思われましたな。あの秋になりましてね、はい、やがて冬が来るなと思った時にこの歌がふと浮かびました。そうですか。はい、それでは歌っていただきましょう。一人冬景色です。どうぞ。Thank you.
ありがとうございました。悲しさ、切なさをね、感情いっぱいね、歌っていただきました。とても素敵でした。ありがとうございました。それでは続きまして、神田幸子さんに歌っていただきたいと思います。神田さん、どうぞこちらの方までお越しくださいませ。わー、とても素敵な気分でね、よく似合っていらっしゃいますね。はい、今回は何を歌っていただきますか？わびすけです。この歌を歌おうと思われましたのは、女性の心情を歌った歌と思って練習しました。とてもね、難しい歌ですけどね、はい、頑張って歌っていただきましょう。わびすけ歌っていただきます。どうぞ。
ございました、ね、とてもね難しい歌をねとても良かったです。素敵でした、はい、またお越しくださいませ。続きまして吉岡和恵さんに歌っていただきます。吉岡さんどうぞこちらの方までお越しください。あ、今日も着物の姿とても素敵ですね。それでは吉岡さんには梅川を歌っていただきましょう。どうぞ。血の果てまでも追われる愛しい忠兵衛様を誰がこうさせた。みんなこの私ゆえこの梅川ゆえに。Oh, yeah.
様お願いでございます、見納めでございます。お父上の嘆きが目に入り、忠兵衛様はあの世へ行けません。お情けあらばどうかどうか顔を包んであげてください。腰の手拭いで目を隠してください。お役人様、罪の深さを山とじに生きられるだけ生きました、添える分だけ添いました、せめてメイドの赤い血が舞う雪が舞う、ありがとうございました。歌だけでなくね、セリフもバッチリでしたね。とっても素晴らしかったです。ありがとうございました。またお越しください。それでは続きまして、中村義治さんに歌っていただきます。こんばんは、今日はありがとうございます。それでは中村さんには親父を歌っていただきましょう。どうぞ。人の子を火の粉を背負って育ててくれた、仰げば尊し親父の拳、あまりの痛さに恨んだ君が今じゃ恋しく懐かしい、世間の無情広い背中でさらりと受けて、にっこり気流す親父の笑顔、鍋ということなど俺も持ちたい、
Thank you.
歌っていただきました。ありがとうございました。それでは続きまして高島義彦さんに歌っていただきます。高島さん、どうぞこちらの方までお越しください。こんばんは。こんばんは。いや帽子ね、よく似合ってますね。その紫色は素敵ですね。はい、何を歌っていただきますか。この歌を歌おうと思われましたら、私に会うてるかなと思って。そうですか、はい、それでは歌っていただきましょう。ドバの雨です。どうぞ。逆さまに青き潮の底を目指す土満世満お守りください。白き足裏飛ばまだ燃える毎日文字の命綱アワビ剥がして海広い真珠の玉の息を吐く土満世満
正義とはございました。力強く勢いよくね歌っていただきました。高島さんにぴったりだと思います。ありがとうございました。きらぼし2のコーナーでした。続きましてラストステージに参りたいと思います。福永さん、そしてみーさん、どうぞこちらの方までお越しください、ね、早いのでもうラストステージになっていないましたけれども、ね、あっという間ですよね今日もね。はい、それではねお二人にちょっとお聞きしたいんですけれどもね、今ね10月といえばやっぱり運動会ですよね。幼い頃学生の頃運動会どんな感じだったか思い出ございますか。ほら運動会ね、かけっこかけっこ福永さん、かけっこがとっても早かったみたいですね。もうねそれはねみんなの人気者ですよ、走りが速いのはね。それではみーさんは、はい、私は足がもう体がちっちゃかったんですね。あ、そうですか。子供の時ね、なんか背の順で言うと一番前とかそのぐらいちっちゃかったんですけど、はい、だからかけっこしても一番ビリとか、はい、頑張っても2位とかそんなもん。でも2位だったらねいいですよね。でもビリが多かったです。あ、そうですか。だから玉投げとか、はい、そういう方が好きでしたね。そうですか。ダンスとかね踊ったりとかしませんでした。あ、ダンスもありましたね。はい、女子だけでね、ありました、はいはいね、運動会ね、はい、懐かしいですね、はい、それではまた福永さんにはね、はい、また後ほど歌っていただきます。はい、それではね、はい、いつも紹介させていただいております、はい、ノーベンバー歌謡フェスティバル、はい、2024年今年11月17日、はいね、日曜日ですけどもね、会場が10時、開演が10時半となっておりまして、はい、朝日生命で行われます、はいはい、そして第一部のね一般歌唱はねもう締め切らせていただきました。はい、はいはい、そして第二部のね歌謡賞、はい、スペシャルゲストに小田純平さん、木下ゆい子さん、そしてもちろん福永さん、みーさん、北陽子さん、山本ひとみさん、三河ゆりさん、マダム冬子さん、そして甲斐真子さんがね、はい、ご出演されますのでね、はい、まだねチケットはございますのでね、はい、どうぞねこちらの方までねお問い合わせいただきたいと思います。お問い合わせはね学友アーティストクラブ、それじゃ電話番号をね、はい、お伝えしますのでね、0907965-2625、0907965-2625をね、こちらの方におかけくださいませ。よろしくお願いいたします。とっても楽しいね、はい、そうですのでね、はい、ぜひ皆さんね見に来ていただきたいと思います。よろしくお願いいたします。それではみーさん、今度は何を歌っていただけますか。はい、次は白黒の万華鏡という曲を、はい、はい、それでは白黒の万華鏡を歌っていただきましょう。どうぞ。
れた星のよう、ゆらゆら揺れる人生なんて、ノリノリでね、ございましてくれてましたね。そうなんですよ、ね、もうとってもね、素敵な歌でね、めちゃくちゃ盛り上がりますよね、この歌は、ね、ハロウィンでぜひ歌ってください、ね、はいはい、そしてね、みえさんね、はい、もういろんなことがね、できますよね。もうこのプログラム作ったりね、そして特に料理もできますし、もうね、衣装もね、アレンジできますし、そしてプロフィール見てね、もう一つびっくりした、なんとイラストが描けるんですね。イラスト描きますね。このね、キャンパスのね、このクマちゃん、クマちゃんの絵、ね、この絵もね、ミーさんがね、描かれたんですけどもね、はい、描きました、はい、なんか、おじいさんは、あ、おじいさんが、あの、実家かなんですね。画家だったそうな、はい、そうです、やっぱりね、いらっしゃれてね、はい、だから結構いろいろね、なんか前からそのなんか描いてるとことか勉強になりました ね、 ね、そうですよね。なんかおじいさん、猫ちゃんも描かれてたみたいな、猫の絵をいただきました、ね、はい、あとはまあ日本会員とかのスーツ出品してたので、はい、自分で個展とかもやってました。いや、すごいですね、素晴らしいですね、はい、それがね、みーさんに全部入れされております。はい、それでは次は何を歌っていただきましょう。はい、次は雨は止まないけどという曲を、はい、それでは歌っていただきます。雨は止まないけど、季節は流れて
ても忘れられない。思いはいつまでも胸に隠している ですけど、この歌もねとても素敵でね、ありがとうございました。ね、これからまた埼玉の方にね帰られるんですね。またね、はい、今度は明日は寒いんですか、ね、明日、はい、こっちは暖かいんです ね、大阪は。でもあっちは寒いんです ね、 ね体にはくれぐれも気をつけていただきたいと思います。はい、ありがとうございました。みーさんでした。それでは続きまして、ラストステージ福永さんにね歌っていただきたいと思いますけどもね、その前にやっぱりここでね野球の話をね知ってみたいと思いますけど、阪神ね今度クライマックスシリーズね、土曜日なんか横浜ですかね、はい、クライマックス大丈夫でしょう、ね、クライマックスはいけると思います ね、 ね、私もそう、まあ頑張ってもらってね、ね、2連覇リーグ優勝してもらって、ね、次また上へ行かなかったね。そうですよ、日本シリーズで優勝していただいて去年同様に2連覇でパレードをしていただく、ね、それが ね、 楽 し、 ね楽しみですよね。はい、それでは次何を歌っていただけますか。酒場エレジーです。はい、それでは歌っていただきましょう。酒場エレジーです。どうぞ。はい、you、uh-huh.
しがあなた。お荷物ならば捨ててください。今日限り、どうせ私は酒場の女、幸せなんかは望んじゃないが、せめて欲しいね夢だけは。あなたのことはこれが定めと諦めて、惚れて夢見た私に一度泣かせてください。あなたの胸で今夜限りで会いません。あっという間にね、もうとてもね素敵なね女性の切なさをね歌っていただきましたけれどもね、はい、それではもう次の曲が今日の最後の曲になります。それでは今日は最後に雨に濡れてるいい女ですね。はい、それでは皆さんキュンってやっていただきましょう。雨に濡れてるいい女、どうぞ。朝晩ちょっと冷えてきましたんでね、皆さん風邪などを召されませんように、体に気をつけてください。はい、みーさんどうぞ。
はい、今日はたくさんの方にね、来てお越しいただいてとても楽しかったです。ありがとうございました。また参加してください。よろしくお願いします。今日はいっぱいいい歌を聴かせていただきました。ありがとうございました。ありがとうございました。月一の幸せな時間をありがとうございました。どうもありがとうございました。またお越しください。なんか素晴らしい、夜でした。ありがとうございます。ありがとうございました。こちらこそありがとうございます。今日はありがとうございました。どうも楽しかったです。ありがとうございました。今日一日本当に楽しい日でございました。ありがとうございます。ありがとうございました。またお越しください。今夜は感動するような歌がいっぱいあって楽しい思いをしました。本当にありがとうございました。ありがとうございました。皆さんに歌っていただきましてありがとうございます。どうぞ。とても楽しかったです。ちょっともう上がりましたけど、どうもありがとうございました。大丈夫でしたよ、はい、今日も とても楽しかったです。ありがとうございました。どうぞ。楽しい夜を過ごしてありがとうございました。吉岡さん一言だけ。もうありがとうございました。ありがとうございました。いつも、はい、どうぞ。林さんどうぞ。私も今日来て楽しかった。セリフが良かった。良かったですね。本当に素晴らしかったでした、ね、本当にありがとうございました。はい、どうも今夜もどうもありがとうございました。楽しかったです。ありがとうございました。こちらこそまた頑張ります。また頑張ってください。いつもね素敵な歌を歌っていただきましてありがとうございました。またこちらこそねとてもね元気パワーをいただきましてありがとうございました。来月はね11月13日となっております。そして YouTube では、ナンバー1番から37番まで、もう配信されております。 YouTube で293プロムナードと検索していただければ何回でもご覧いただけますので、どうぞそちらの方も楽しんでいただきたいと思います。今回の38番は、多分1週間以内にはね配信されると思います。みーさんがいつも頑張ってくださっております。ありがとうございます。そしてねこちらのね、カーニバルは音響も良くてとても歌いやすいですので、どうぞ皆さんこちらの方までに歌いに来てください。よろしくお願いいたします。それでは今日も本当にありがとうございました。皆さん手を振りながらお別れいたしましょう。そして今マイクをプラスマイクの来年が流行っております。どうぞ皆さんお体にはくれぐれも気をつけていただきまして、ね、歌を歌っていただきたいと思います。それでは来月までまたよろしくお願いいたします。今日は本当にありがとうございました。とっても楽しかったです。ありがとうございました。皆さんとてもいいお顔でもう生き生きていらっしゃいます。ありがとうございます。